歌舞伎俳優の市川團十郎白猿さんが2023年9月自身の SNS を更新。突如体調に変化が起こり大変だった日を振り返った。12日のブログで團十郎さんは、何かに当たり身動きすら、いや呼吸もままならない時間があってと告白し、救援も脳裏によぎりましたとコメント。一方でたまたま優秀な先生がいて、本当に間一髪で舞台出れる状態になったことを明かし、よかった、本当に危なかったですと自身の体の状態について説明。とりあえずなんとか無事に終わり、病院向かいますと報告していた。この日は、昨日はこの時間からというタイトルでブログを更新し、突如体調に変化が起こりましたと述べ、本当に大変でしたと回想。今日は大丈夫と自身の体調を報告し、むくみも抜けてきて一安心、ご心配おかけしましたと自撮りショットとともに綴り、ブログを締めくくった。この投稿に読者からは、怖いですね、大事に至らなくてよかったです、お大事になさってくださいなどのコメントが寄せられている。